Oh, no, I'm just saying.
下要见面，下要见面，早上里面，然后下他说好像比较。携帯がないと身分証明を置いてるお客様がおります。今度の接種時は、反対側の方で遊覧船から42分となります。あなたの発表ではとっていて、あなたの分母に入れてもらいます。